かかるぞ。なんかかかりそうだね、今。はい。まあまあ、そんなもんでしょう。とりあえずエンジンは、まあキャブとかプラグ変えたら多分スピードどんどんかかるとは思うけど、おい。まあ圧縮がちょっと引っかかったけん、どん。ちらにしてもエンジンは、まあ腰上だったりとかね、オーバーホールしないと。お。渡せるエンジンじゃないね。ああ、確かにそうですね。まあ乗れんことはないとやろうけど、自分たちで楽しむならいいかもしれないですけどね。